全部行こうとした。何の？あれ？
まれにそこがそこからどんどんまた開いていっちゃって。で、長い島お姉さんのお家で何かあるときに、この行き場がなくなるっていうことがないように、しっかり責任を持って買っていただける方が他にもおられますかっていう確認がいりますので、お気持ちあとはご了承いただいて、あとボトルとかもね。向こうのお下がりをもらいます。もっとなぜんかいって言ってんの。もっとなぜんかいって言ってんの。そのいくらのブログに書かれるで、むっちゃわがままになりました。もうちゃん。飛んであうくんが。私を取りなさい言ってる。本当はあれやろ。全然私は取ってくれ。上野さんに報告入れようか。むっちゃ子供がなってますよって。どうする？
匹分。さすがに。